はい、皆さん、こんばんは。ワドツです。2018年4月の30日、23時18分です。よろしくお願いします。こんばんは。はい、どうも、こんばんは。なんかすごいね、エセアカとタマちゃんが付き合うかもしれないんでしょ。エセアカとタマちゃんが付き合うかもしれないっていうの、あれなんか嬉しかったな。エセアカが復活したっていうか、なんかいいよね。なんかエセアカはやっぱ大手だからさ、俺の中では。なんか付き合うかもしれないって言って話題になってたよ。いいよね。なんか付き合って盛り上がった方が絶対配信的には面白いから。なんか結ばれたらいいなぁなんて勝手に思ってるんだけど。意外とお似合いかもしんないよね。美男美女で。え、あれ？うわ、最悪、俺、タバコ。マジかよ、買ったばっかりのタバコ捨てたわ。うわ、最悪。マジか、俺、タバコ捨てたわ。バカだ、買ったばっかりのタバコ捨てちゃったよ、ゴミ箱に。タバコねえ。マジかよ。え、タバコ買ってきてもいい？みんな。もう本当、始まったばっかりで申し訳ないんだけど。タバコを、買ったばっかりのタバコを捨てたゴミ箱に。アホだな。いや、申し訳ないわ。じゃあ、どうしよっか。のんちゃん、たまには雑談やってよ。なんで？いや、画面隠して。これで、この画像で、のんちゃん。のんちゃん、つないでてよ。ちょっと今やるから待ってて。リスナーさんに枠閉じたり開いたりしたの申し訳ないからさ。ちょっと待って、今キャプるわ。あ、なんだろうな、この設定すげえうぜえな。なんでこんな設定になってんだろうな。めんどくせ。ちょっとのんちゃん変わって。なんかコンビニ行ってくるけど、なんかいる？いらない。ちょっとのりこにバトンタッチするわ。皆さん、こんばんは。のりこです。やのらきさん、こんばんは。和道さんがちょっと今タバコを買いに行ったので、代わりに切断していこうと思います。イカツチさん、こんばんは。チトさん、こんばんは。皆さん、ゴールデンウィークどのようにお過ごしでしょうか。結構東京は人がいないので、なんか出かけたりして、なんかいい。旅行行くんだ。
ヤンナラッキーさん、羨ましいですね。温泉に入れる、和藤さんの大好きな温泉に入れる。東京はガラガラですね。今電車も結構ガラガラだし、街も結構ガラガラです。いつものようにあのぎゅうぎゅう詰めの東京じゃないからいいです。カワーズって読むのかな。カワーズから天井の方までって読むのかな。じゃあゆっくり、結構のんびり旅行ですね。羨ましいです。いっちゃんこんばんは。ちとさん、ヘッドホンアンプを2台も買ったんだ、すごいな。作った、ヘッドホンとアンプを2台作った。ヘッドホンでしょ、あとアンプって、作れるんだ、すごい。作れるってすごいよね、あんな、なんか、あ、ヘッドホン用のアンプなんだ、へえ、すごい。アンプって作れるんだ、すごい。なんか やっぱりそういう専門のお店があるのかな、ヘッドホン。なんかパソコンを組み立てたりとかはできるけど、そのなんかアンプっていうのの仕組みが全然わからないから、なんかすごい不思議。アンプっていう、なんだっけな、よくなんか昔古いアンプとか売ってるお店とかだと、なんだろう、なんとか缶、なんとか缶、なんか中でピカピカ光ってる、なんとか感、真空感、真空感っていうのかな、あれなんだろう、そういうのとか、あ、そうか、真空感か、そういうのとか入れたりするのかな、なんかああいうの入ってるとすごいかっこいいかも。ヤンナラッキーさん、お風呂行ってらっしゃい。ユカが1位になる分、ユカが1位になる、なるわかるけど、1位3名は過疎から運営が、なんだろう、あ、文字が搾取してる。
そうなんだ。マンスリー1位とか。作手、うん。なんだろうな、なんかアイテム、無料アイテムとかいっぱいあげたりして、でなんかあのマンスリーの順位を上げたりとか、なんかそういうのはあるみたいかなと思って。あ、こんばんは、牛さん。今和田さんがタバコを買いに行ってるので、その間お留守番してるのりこです。よろしくお願いします。でもすごいな。あ、可愛い声ありがとうございます。アンプを作るっていうのが想像つかないな。なんかかっこいいな。でもヘッドホン用のアンプか。あ、おかえりなさい。じゃあ変わります。結構あれだね、閲覧来てるね。ありがとうね、のんちゃん。はい、じゃあ皆さん、ありがとうございました。和道さんに変わります。あ、トイレ行っちゃった結構トイレの音が入るんだった。はいはい、皆さんこんばんは。どうも。よいしょ。ただいま。はい、こんばんは。現在いらっしゃい。どうも。ただいま。今タバコ買ってきてたわ。どうもどうも。閲覧伸びなかった。ブロックを解除しろってどういうこと？何ブロックを解除しろって。ブロック入れてないからコメント打ってんでしょ。外、いや寒くなかったよ。全然寒くなかった。ありがとう、風船ありがとう。アイテムありがとね。ああ、
どうしたのいっちゃん、荒れてるね。なんか声がおかしくない？あなんか割れてるよね、声が変だな。なんか変な気がする。声汚くないか、マイク。あテスです、テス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 。あこれくらい。窓をご上位じゃないと絶対おかしいし納得がいかん。だったらアイテム少ない人は上位じゃないよ。アイテムもらってる数でふわっちの強さって決まるんですよ。だから結果出てるじゃん。うん、はいはい、今キルワード2。マンスリー上位かどうかアイテムの数だから、配信者のトークのスキルとか関係ないよ。うん、だからだって世の中全部そうだよ。世の中ってそういう風にできてるじゃん。お金を稼いで成果を上げた人が資本主義っていうのは強いっていうルールなんだよ。キャピタリズムっていうのはそういうもんでしょ。生まれた時からそうだったよ。俺が生まれた時からずっとそういう仕組みで世の中は成り立ってたよ。運営の捏造はないと思うよ。まあやってるのかどうかわかんないけど、やってたとしてもしょうがないじゃん。俺はやってないと思うけど。いや、あるかどうかはわかんないよ。わからないものは考えないよ。わからないものを考えても意味がないから、わかる部分だけとやることをやるって感じかな。やることをやる。はい、中さんいらっしゃい。ワドツー、こんばんは。さあ考えるな。考えないよ俺は。だからほら、俺は別に運営疑ってないじゃん。考えてないよ。全然悩んでないよ。いっちゃおいっす。よいこさんいらっしゃい。お疲れっす。これ精霊ナイフ作ろうかな。精霊ナイフ作る。
買ってきたよ、目の。目の精霊ナイフ作るための 刃になる部分だね。色綺麗だよね。これ光当てるとすげえかっこいいよ。ほらやばくない？これで5000円だった、5000円。この配信は今のところ50人に需要がありますよ。需要がなかったら誰も見ないでしょ。あります。残念でした。50分の1？ ああ50人に1人ね。宝石ナイフ作ろうかなと思って、コメントを読まないからってコメント読んでるよ俺だっていっちゃんかまってかまってかまってじゃん。電話かけてくればいいって言ってんじゃん。コメントだから いっちゃんのコメントなんか拾えないよ。こんないっちゃん恋人じゃないんだから俺の。じゃないの？だってニコ生でコメント呼ばれないって普通だぜ。なんでそんなかまってかまってなの？いい歳してダメだよいっちゃん。前から注意してるでしょ、ダメだよって。はい、ワドツ。そうそう、おじいちゃんのいっちゃん。ナッケさんワドツ。ダメだよそんないっちゃんとさ。またあんたかよって、いやまたあんたかよ状態だよね。そうそう、ニコ生で見たことあるでしょ。だからいっちゃんいつも被害妄想じゃん。何回も説明してるじゃん、運営さん騙してないよって。でもいっちゃん信じてくんないんだもん。運営が悪さしてる、運営が悪さしてるって。ニコ生の方がよっぽど悪い運営だよ。もうそうそう、このくだりめんどくさいんだよ俺。いっちゃん困るよ。ありがとう匿名さん、花火ありがとう。じゃあブロックしろ。いやだから俺はブロックしない方針だから。ありがとうございます。俺はブロックしない方針でやってるんだよ、わかる？だからブロックはいっちゃんがすればいいんだよ、いっちゃんが。俺ブロックしないよっていうスタイルなの知ってるじゃん。俺は誰もブロックしないよ。いやもうしつこいんだよ結構。困るんだよね、どうしようもないかんね。何矛盾って、矛盾しない人間なんていないよいっちゃん。矛盾しない人間なんていないから。みんな矛盾の中で葛藤しながら生きてるんだよ。人間だったら当たり前でしょ。これ綺麗でしょ。あの御徒町をぐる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 回ってでっかいの見つけてきた。刃渡りでっかい方がいいから、探すの大変だったよ。なんか小さいやつはたくさんあったんだけど、やっぱスカッソ綺麗だよね。これでね、精霊石って言って、あのじゃあ鉱石ナイフって言って、あのお守り刀を作るの。これが刃物になるっていう。あ、なんだろう、モニターがおかしいな今日は。なんだろう、モニターがプツプツ落ちるな、なんでだ。精霊ナイフってやつね。いや今見せるわ。精霊ナイフ、心霊現象じゃなくてね、接触不良みたいなのが起こってんだよね。間違えた、これこういうの、こういうやつ、こういうやつ。
目のうっていう石でそのナイフの刃を作って、そのまあなんつうんだろう、置いてなんつうの、見た目鑑賞用で楽しむナイフだね、ペーパーナイフ、これを作りたいなとか思って、ニコ生でねずっと流行ってるっていうか昔からあるコンテンツなんだよこれ。今回もねなんか町会議とかでね取材されてたみたいなんだけど、綺麗でしょ。そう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 、これこれ、まあ、いろんな色とかさ自分の好きな石をこう加工してこうナイフを作るっていう、ニコ生発祥で、その石集まってきてるんじゃない？いやいや、わかんない。霊現象じゃないと思うよ。前からずーっと、なんだろう。ダメだったから。使用はできないね。ていうか、簡単にポキって折れちゃうから。ナイフとしての使い勝手は非常に悪い。石だからすぐ折れちゃう。うん、使い勝手は良くないっすね。正直。そうそうそう、刃の部分が石だから鑑賞用だね完全に。でも中二病心をくすぐるでしょだいぶ。いいでしょ、なんか小学生がドキドキすることをどんどん続けていきたいんだよね。うわーかっけーって小学生が興奮するようなことをやっていきたい。まあペーパーナイフとかには使えるんじゃないかな。でこの石をどうやって切るのか、どういう形状にするのかっていうのが結構ミソなんだよね。どこを切り取るかによってさこう変わるじゃん。で持つところはね鹿のこれ、鹿のねこのえこの部分を柄にして使っていうので、こうナイフにしようかなとか思ってんだけど、なんで切るの、糸の子かリューターで切ろうと思ってる。柄の部分はここを切断してこうなんかこうこういう風にしようと思ってるね。ここら辺まででいいかな。まあここぶった切っていいか。ここぶった切って、まあどこを持ち手にするのかとかもまあそれデザイン次第だけど、まあ、グリップがいい太いところがいいな、こことかかな、うん、良さげだよね。ダマスカス刀は何なんだろうね。日本刀の室町時代かなんかの日本刀の製造も実はね失われてるんだよ。江戸時代とかの作り方は残ってるんだけど、実はその日本刀として優秀なのって昔なんだよね。ぶった切ったらあかんっつって、でもこういうのってロマンあるじゃん。なんかインテリアで飾っておくのも結構ありだと思うんだよね。 DIY ですよ DIY。 ただ研ぎ方とかわかんないから X さんに相談しようとは思ってるけど、石って研げるのかな、どこの模様をどういう風に使ったら綺麗になるとか、いろいろ計算が必要だよね。これ1500円とかだったと思う。なんか富士山の田舎町で1500円とか3000円とかだったかな。片方だったから安くしてくれたんだよね、うん、でも結構鹿の角とかネットオークションとかで数千円で売ってるよ。で俺は頭蓋骨が欲しかったんだけど、頭蓋骨は漁師さんがいないとダメだって言われた。別に頭蓋骨いっぱいあるんだけどあれだって手に入らないって、今在庫がないって言われた。免除さんもねドクロとか好きで動物のドクロいっぱい持ってんだよね。あのんちゃんと今日ずっと起きてからおかちまちをプラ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 ずっとしてたよ。
8時間放送やって2時間後に放送するわ、お風呂入ってくるって言ったんだけど、そのままベッドの上で俺ぶっ倒れて、そのままガーって寝て、で3時ぐらいに起きたのかな、3時ぐらいに起きて、でそのまま放送やってた。あ、放送じゃない、いろいろやってた。黒曜石、そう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 、黒曜石もあるよ。でもこれだとナイフっていうか矢尻ぐらいにしかならないからね。ていうか、なんでカメラの画質上げてるのになんかこうザラザラするんだろうな、これがよくわかんねえよな。なんだろう、なんかノイズが走るんだよね。話変わっていいよ。全然いいよ。なんかあった。いや、もうなんか捨て頃微妙だよね。やる気ない人多すぎ。やる気ない人多すぎ。いや、本当にそれ疑問なんだけど、やってないんじゃないの？全然盛り上がってないよね、捨て頃。なんか、まず、その捨て頃の話題を出してない気がする。ねえ。練習配信しない人ばっかりだよね。因縁がないとか関係ないと思う。やる気の問題だと思う。そうそうそう。もう出ることが目的になってるから、カスナムヌシとかが売名するためにやってる感じがする。もう出れてラッキーみたいな、わあ俺出場決まったわみたいな、なんか勝つことが目的になってないよね。なんかそれってなんか配信者じゃないと思ってて、配信者としてなんかイベントを盛り上げようっていう姿勢が全く伝わってこないから、なんかなえるよね。いや、威力があるっていうよりも、その、なんていうのかな、プロしか出たらダメだと思うよ、やっぱり。プロフェッショナルだけ出るべきだと思うのよ。配信者として、その、なんつうの、ノウハウが分かってる人だけ出るべきだと思う。あれはブッキングミスでしょ、完全に。それがまあ感想かな、俺の。何の期待もしてないよ、だから。自分のことだけ集中してやろうと思って、もう。のんちゃん、お茶ある？作って、なんか洗って、コップと。新しいの作って。いや、舐めてるっしょ。いや、ニンニンも同じ感想？いや、舐めてるでしょ、完全に。やる気がないやつは辞退しろっていうふうに思う。っていうかね、リザーバーのね、ペニーさんの方がよっぽどいいよ。俺、ペニーさんとやりたいもん、正直。やりたくない？ペニーさんの方が全然盛り上げるでしょ。練習会参加して、格闘技も気合入ってたし。配信向けにね、こう、殺すぞとか吠えたりとかさ。ステゴロ3はペニーさん確定じゃんよ。なんか今回俺もうグダグダになると思うよ。
こんなんじゃ。俺はなんかこう、そんなのは捨て頃じゃないと思ってる。そんなのは捨て頃じゃねえよっていう。俺がやりたいのはそういうイベントじゃねえよっていう。参加したいのはっていうか、俺の企画ではないけど。いや、ていうかね、便所さんがね、あの直樹兄さんとか叱らないとダメだと思ってるよ。なんかこうチケットが売れて満足してる感じがある。だって前回とか胃が痛い胃が痛いって言って本当に苦しみながら頑張って前に進んでたけど、今回ってもうチケット売れて儲かるからいいやっていう感じに見えちゃうの。なんかこなれてるっていうか、なんかそうトライする精神みたいなのも便所さんの中でなんかなくなってんじゃないかなと思って、こなしてるように見えるの。タスクをこなしてるだけでトライしてるようには見えなくて、いや実力の問題じゃないんだよな、やる気の問題だと思ってんだよな。こんなんでいいのかな、こんなんじゃダメだと思うんだよな。まあ俺も同意見だね。不平不満があるね。ありがとう。サンキュー。ありがとう。ね、年少配信ね、やるべきだよね。全く同意見。はい、ワドツー、トモさんいらっしゃい。やっぱりなんつうんだろうな、こう挑戦するとかトライするって大事だよね。遺恨がないから面白くない。遺恨、俺遺恨の問題じゃないと思いますね。なんかこう、じゃあ全ての格闘技が遺恨があるのかっていうか、遺恨を作るのも一つだと思ってるんですよ、格闘技って。で始まったばっかりのイベントだから、なんて言うんだろうな、遺恨とかじゃなくて、その、なんて言うんだろう。遺恨。まあ、遺恨があった方が面白いっすよ。だけど、俺は、その、遺恨の問題じゃないと思ってんの。そもそも、それ以前の問題で、練習配信を公開しない、捨て頃に出る準備、これだけ準備してますよっていうのをアピールしない、練習風景、スパーリングもやらない、何それって思ってて、何それっていう感じなんですよ。まずその遺恨云々の問題じゃないと思っていますかね。遺恨云々の問題じゃなくて、そもそもその捨て頃のために何かやってる人がほとんどいないっていう状態だと思う。遺恨すら生まれない状態っていうか、
初見さんいらっしゃい。はどうです、面白かったらフォローしてください、よろしく。グリードいらっしゃい。ワードツ、マジで湯たんぽさんいらっしゃい。人身事故っていうか、ただのね、人身事故って言い方すごいよね。あれ死んでるからね。飛び込んだのか事故なのかどうかわかんないけど、自殺って言わないよね。まあ自殺だけではないと思うけど、俺は自殺反対派だね。ただまあ自殺をしてしまう人がいるのは悲しいと思うし、自殺をしてしまう人がいなくなったらいいなとは思うけど、その止めらんないからね。新幹線も20分遅れてたんだ、よっぽどだな。自殺はダメでしょ。なんでだろうね。あーきついっすね、それきついっすね。なんだろうな、モニターがプツプツ切れるな、なんだこれ。
誕生日付きだから新しいアイテムができる。一旦これで枠切ろ。次枠からなんかバースデー配信ができるみたい。今月は攻めよ。いや、イライラすんな。なんだろうこれ、モニターがなんでこんな止まるんだ。おはようヒトラさん、おはよう。あのね、誕生日の月は誕生日アイテムがもらえる、1ヶ月間誕生日アイテムがもらえる配信ができるの。5月21が俺誕生日だから、5月の間はそのバースデーアイテムがもらえるあれがあるの、誕生日。誕生日アイテムってやつね。33になるね、もうね。なかなかおっさんだよね。もう33だよ。やばいな。何年こんなことやってんだよ。恐ろしいよね。ケーキもらいすぎて太るかな。あ、でも捨て頃が終わったら俺あれだよ、ダイエットするよ。ゾロ目っすね。いや、やっててよかったなと思うよ。配信は今すげえ楽しいもん。配信やめないでよかったって本当に思ってる。続けててよかったよね。やめちゃった人とかいるもんな、ふわっちができる前に。もったいねえよな、食えなくてさ。みんなリアルで働くわっつってみんな辞めてったもん。まあふわっちができてね、復活した人もいっぱいいるけど、ふわっち作ったのはね、多分なんだけど30代のベンチャーの社長だね。若手経営者ですごい、なんか30代だと思う。見た目多分俺より若かったから、なんか従業員数50人ぐらいの小さい会社だったと思うよ。相当優秀だよね。俺はブロックは基本的によっぽどのことがない限りはしない。初見さんいらっしゃい。面白かったらフォローしていってください。ワドです。よろしくお願いします。
なんだろう、モニター一回再起動するわ。ごめん、パソコンがね不安定すぎるから、ちょっと一回再起動させてください。申し訳ないっす。